初めてのお風呂屋さんは、どのポイントに気をつけますか？これどういう意味？ソープですか？ソープってことですね、これね、多分。どのポイント？お風呂屋さんね、僕行ったことないんだよね。え？ないんですよ。日本のお風呂屋さんは、海外だとちょっと違うじゃないですか。サウナみたいな、そういうところはあるんですけど。どのポイントかな？なんか、まあ、現実的なことを言うと、うん、やっぱり、スキンをつける、コンドームをつけるお店に行った方がいいなと思います。なるほど。で、これはまあ、そっちの世界で働いてる人から、聞いた話なんで、うん、まあ、でもまあ、根拠はそれだけなんですけど、うん、高いお店に行った方が安全。うーん、安いお店というのは、やっぱりその安いなりの客層の人が来るから、あ、その生活スタイルから、その意識の高さまでを、がやっぱその次元になるので、うん、もう物理的に病気の可能性が高いって言ってましたね。なるほど。じゃあちょっと、奮発するか、それこそ2回分を1回にまとめるとかしてでも、うん、いいところ行った方がいいってことなんですね。そうですね。自分の身の安全で考えたら。へぇー。で、一番、まあお風呂じゃないけども、リスクが高い、風俗はピンサロです。よく聞きますけどね、なんか。手軽だからみんな行っちゃうんですけど、喉ってすごく感染してるんですよ。あ、粘膜ですしね、冷静に考えたら。同じか。うん、で、もうすっごい数をこなすわけですよね、あの人たちは。回転数なので。そうすると、もうほとんど喉クラミジアか喉リンキン。あ、そこ喉にも感染するもんな、粘膜だから。それはもう働いてたお店の人が言ってたので。怖い。だからそこは、やっぱり自分の体を守るためにも。だからもうそういう世界で働きたいって相談された場合も、まあ、そこは、なるべくなら避けた方がいいよって。で、僕はアドバイスしてますね。へー。ピンサロ危険なんだって今、Dラボの方でもすごいコメントが。確かにそっちなら安全かもと思って言ってる人多そうですね、こうやって。これが手こきだったらいいんですよ。あー、粘膜じゃないから。うん。なるほど。切り抜きいかがだったでしょうか。この動画の概要欄の方から、今なら僕のオーディオブックが無料で聴けるリンク入ってます。よかったらぜひチェックしてみてください。さらにチャンネル登録もお忘れなく。それではバイバイ。